回目、固形燃料でお湯が沸くかちょっと実験ですね。ちょっと近所のホームセンターで手頃なケトルがないかなと思って買いに行ったんだけど、100円ショップでいろんなものが売ってて、今載せた、シェラカップも100円ショップで買ってきました。これで沸かして、コーヒーを入れたいと思います。結構あったかいぞ。よし、ちょっとお湯沸きそうだな。よし、職人のコーヒー。そうこうしてる間に感じで湧いてきた。
が出てきました。いいんじゃね。よし、さあどうやってこっちに。コーヒー入りました。今回は固形燃料でやってみましたが、小枝を拾ったり、リサイクルじゃないですけどゴミで出た割り箸いっぱいあるんで、ちょっとそれでまたコーヒーを入れて飲んでみようかなと思います。これ映ってんのかな。ちょっと暗くなる前にやりたかったな。コーヒーがうまいぞ。実際にソロキャンプ行った時も、お手軽に、これがあればコーヒーとか温かいものが飲めそうですね。結構焚き火っぽいね。いやー、これは面白いわ。コーヒーうまい。今日の使ったものは、外産のミニ焚き火台。今回は固形燃料でやってみましたと。
バケツに水を準備したんですけど、